短に、今日のお話は、小川様と一緒に、話したい問題で、それにしようかなという話になって、そういう話になります。イスラモフォビアの真実とイスラモフォビアのという言葉を聞いたことがあるかどうか分かりませんけれども、フランスでは結構一般的に使われるようになっていまして、この15年前からぐらいですかね、報道局などでも、全般的に、かなり利用されるようになっていまして、それについてちょっとお話ししたいと思います。一つだけ、レジュメにはないものなんですけど、実はそのディアブ、ギリシャ語でディアボロスという言葉なんですけども、語源的に言うと、悪魔なんですか、今、その普通の日本語訳、あとフランス語でも大体の西洋の言葉で悪魔という意味なんですが、語源的に分断という意味です。それは、いろんな意味で、今日のテーマと関係あるかなという気がして、ちょっと書いておきました。で、そうイスラムフォビアについてちょっとお話しするということになって、今日簡単に、イスラムフォビアということと、現状、フランスの現状についてちょっとどうなっているか、ご紹介するという形でしたいと思います。まず、3ページの後ろに、フランス語のできる方、あるいは英語のできる方が、いらっしゃるかと思いますので、何かそのフランスについて、アメリカについて、アメリカについて、皆様もなかなかその保守系の、サイトとかご存知だと思いますが、ここにフランス系とアメリカ系のいくつかの大きなサイトを、載せておいて、いろいろありますが、特にその上の3つのサイトはフランスにおいてかなり大きくて、例えば C ニュースとかだったら毎日数百万人ぐらいのフランス人が見ているようなテレビ局であって、保守系のもの、だからいろんな、あまり日本でも報道されてないものがそこで報道されたりして、それを参照していただいたらと思います。で、まずイスラモフォビアという名前です。ご存知のように、他にも最近、アメリカでもフランスでも何か〇〇フォビアというような名前で、というような言葉が結構増えてきました。例えば、ホモフォビアとか、その同性愛に対してとか、いろいろ、特にその2つがあるんですけど、で、まだ語源的な話なんですが、本来ならばそのフォビーというのはギリシャ語であって、恐怖という意味なんですけど、で、心理学で使われて、つまり、いろんな、病気を指すために何かフォビアですね、ポストフォビーとか、それは狭いところにいる時の恐怖症とか、その何かフォビーになると、その病気であって、恐怖症になりますね。全くコントロールできない、例えば虫、何かの虫のフォビー、その虫に対する恐怖症が高い。で、ある意味でここで、示したいのはそのイスラムフォビアという言葉自体、造語です。先ほど申し上げたように、15年前から20年前から出来上がった言葉であって、そして、報道局、そして、いろんなところで、正式なところで広く利用されるようになって、後でその裏にある現実をちょっと紹介しますけど、まずその言葉自体、やっぱり、今でフランスにおいて、そのイスラムに関することになると、いろんなテロ事件などについて発言する人をバカにするためにイスラムフォビアが出来上がった、
流れがあります。つまり、基本的に最近はちょっと変わりつつありますけれども、やっぱり2、3年前までもう非常に著しくて、つまりイスラムフォービアという時に、それはレッテル付けになって、あるいはイスラム恐怖症、つまり、いわゆるその病気であるかのように、なんかイスラム教徒が目の前にいると、なんか恐怖症になって、いわゆるその病気であるかのように、使われているわけですね。で、なぜそういうことになるかというと、大体、今はやっぱりどんどん、状況は深刻になっていますので、そういったような体制は崩壊、いわゆるその、報道上の体制は崩壊しつつありますが、つい先まで今でも、まだ多くの報道では何かのテロ事件があるたびに何かの、いわゆるその、イスラム教徒による殺人があるたびに、まずその本名を出さないで、なんかフランスらしい名前で出して、そしていつもその犯罪者を指すためにデトラケ、つまり、気が狂った人、あるいは単独行動でそういったような感じになりますね。で、もしも誰かが、でもこの1週間、10人の人々が、いわゆるそのアラカバーと叫び、つまりそのアラビア語アラカバーと叫びながら殺人、殺された人がなんか7人がいたというだけで、彼はイスラムフォービアだ、悪玉にさせて黙らせるわけですよね。基本的に15年前からそういうような体制になっていて、だから長く、その現実から目をそらすためにそういうような工夫が使われていて、で少しずつで現実にある問題が悪化して今の状況に至るんですけど、さすがに状況はかなり厳しくなっているので、そういったような工夫を使っても、もう誰もみんなもう信じなくなっています。それをちょっと事例を挙げたいと思います。4月26日、本部家という、そのパリの近くにある町なんですが、ある警察官が喉がかき切られて殺されたわけです。それは、ジハドの中で、というかアジア戦争の中にもかなり、一般的な殺し方、いわゆる専門家がそういうような殺し方は典型的だということが知っていますけれども、もちろんそういうような情報が、報道局であまり知らされてなくて、ちょっと気の狂った一人が単独行動で警察官をたまたま殺したような報道になります。で、なぜこれを載せたかというと、たまたまある医学関係の、心理学関係の医者が、いわゆるいつもそういったような殺人があるとき、大臣、国務内務大臣とか、大統領とか首相とか、気の狂った狂人だ、といったような言い方が言われても困るという医者が言ってたんですね。なぜかというと、心理学者だったから、いろんな本当にいろいろちょっと心理的な病気を持っている人々、患者がいて、どんどん社会から警戒されるようになって、で、そういったようなことを言われて困るという、それは別として、まずつまりイスラムフォービア、アリンスキーのあれじゃないんですけど、やっぱり似てます。やっぱり言葉を使って、結局現実から完全に離れたところで何かの都合の良い抽象的な
何かを作ってでそれをあと、うまく利用していくような意図的にですね、それはまあフランス革命から著しくはあるわけですね。革命の時だったら例えば貴族という言葉があるかと思いますけど、その革命の人々が言ってた貴族は実際の貴族と全く関係なくて、例えばその農民間であったとしても、もしも、例えば陛下万歳と言い出したらもう貴族だと言われて殺されたわけですね。そういうようなことがばかりで、問題は、だからあと近代社会の中に不信が高まるわけですね。使われている言葉が現実と全く関係なくなっているから、誰が何を言っているか信じることができる、信用できるかどうかは皆迷ってしまいますよね。ある意味でもうまさに分断を起こさせて、民主主義的な社会はそういうふうになるかと思いますけど、だから言葉の意味、言葉の定義が非常に大事だと思います。よくあるのはフランスの歴史の中に、革命があったから200年ずっとそういうことがありますけれども、最初革命的な意図で使われる言葉を結局保守の人々あるいはちょっとまともな人々が結局使うようになってしまうという、そういう時になっていくと、そういうことになっていくともうどんどん、めちゃくちゃになって解決するために難しいわけです。それは一つ。で、現実フランスの現状はどうなっているかということなんですが、いくつかの数字をちょっと取り上げます。今年ですね、今年の1月から3月まで仕事中、727人の警察官が、何かの軽傷を受けました。3ヶ月で警察官ですよ、一般人じゃなくて制服を全うして制服の警察官が仕事中いろんな形で、軽いあるいは重い傷を負ったんですよ。いわゆるその身体、侵害によって、そのうちに、何人が、イスラム教徒によってアラホアルバーと叫びながら殺されたわけです。で、もう一つ、それも下、そのフランス語になってますけども、5月の、10日から7日ぐらいの間、少なくともこの3つの事件がありました。17歳の女性の女の子が、包丁で殺されたわけです。犯罪者は15歳の、若手のアフリカ系の人。あと、それは報道局で拾ったもので、大体、実はその全国の報道局で報道されてなくて、地方の新聞にいて、3面、4面にいて、で、一応、報道されてはいますけれども、やっぱり細かく、大きな事件だけが、例えば警察官が、数人が、この、数ヶ月で殺されたんですけれども、それは全国、さすがに全国の新聞まで上がるんですが、結局その、広く報道されるのは氷山の上だけですね。で、もう一つ、ある父が、8歳の娘の前に、気絶してまで殴られた。もう一つ、逮捕ある何かの犯罪者を逮捕して、その3つ目のものですけど、移民の割合が8割以上のある場所なんですが、何かおそらく麻薬のディラーでとかの詳細は分からないですけど、逮捕しに行った時、その当該者の警察官が襲わった。
4つ目、それは警察官じゃないんですけれども、要するに警備員の4人がチンピラによって傷つけられた。そして、その 4人のチンピラは、サムエル・パティという人のようにあなたたちの頭を切るぞ、イスラム国万歳と叫びながら。あと5つ目は、警察官を殺せというような、落書きが、そして、イスラム国万歳という一緒に、落書きが、ありました。そして、7つ目は、ある人が、警察庁の門をわざと車で衝突した。そして最後に、モルター、つまり武器などを使って、一夜ゲリラ戦が広がったんです。これは1週間の出来事です。今のフランスではそれは毎日のようにあるわけです。それはもう毎日のようにあるわけです。それは少ない事例だけをちょっと示したんですけど、示したかったのはどれほど状況は深刻であるかということです。それはもうたまたま殺人とかあるわけじゃない、じゃなくてもう毎日のようにいろんな人々が殺したりして、そしてそのイスラム国万歳、アラクバーと叫びながらいろんなことが混ざるんですけど、大体そういうことが、いつも続けて、で警察官なども、警察官は一応武装しているわけですけど、もう警察官ですら、襲わるんですよ、今は。そのかわいそうな娘じゃなくて、もう警察官を、あと、統計は、そういう統計は、フランスで禁止されてはいるんですから、正確な数字はわからないんですけれども、全体の人口のうち少なくとも、人口の2割が移民出身です。そのうちはイスラム教が圧倒的に多い。それは最低数です。あと、もう一つなのは、フランスポリス、つまり、警察官の労働組合のようなものですけれども、大統領宛ての手紙において、現代、それは、今年の頭ですか、去年のものでしたか、フランスにおいて600のところの場所は、もう共和政府の支配から逃れていると断言します。つまり警察官が行けない場所、つまり法律はもう通用しない場所、つまり原子のそれぞれの会議などが自分の秩序を置いている場所は少なくとも600場所のところがあると。つまり大きな都会などだけではなくて、地方の小さな2000、3000人の村ですらそういうようなことがあるわけです。実際に、この目でも見たし、実はそれは現場にいたら明らかなんですけど、でも最近までそういったような正式な組織がいわゆる言わせないように政府が全力を尽くしてたんですけど、でもさすがにもう最近もいろんな正式な、そうですね、正式な組織が言い出すようになりました。あと、その他の現象として、キリスト教に対する侵害行為、破壊、教会と、墓の破壊とか、教会に火事を起こすとか、そういうような事件も増えてきています。あと、イスラム人の建設がどんどん増えていきます。もうその先の3、4年が倍々します。で、もう一つ、それはちょっと調べてみたんですけど、日本でほどされてないと思いますが、大統領への
大統領宛ての公表手紙が、最近、4月の時にあってかなり話題になりましたけれども、将軍からというか大将、から20人の大将、軍隊の大将ですよ、トップです。そのうち18人ぐらいも引退してはいるんですけれども、そのうちの1人、2人ぐらいまだ、現役がまだ引退してなくて、公表、大統領宛てに公表、手紙を公表して、いわゆるもう内戦の直前になっているぞというような警鐘を鳴らす中身です。つまり軍隊のトップが大統領宛てに今の状況はもうコントロールできなくなっているぞ、このままでフランスは亡国しているぞということを言う中身の手紙を公表したんですね。で、政府によって非常に罵倒されて処罰も出てきたりして、それを受けてもう一つの公表手紙が出て、それは、いわゆる現役の軍人たちが公表した手紙です。士官もあれば、大体全く普通の、普通の人々もいます。つまり、数字は軍人、ここは30万人が証明したと書いてありますけど、それは一般人もいると思いますけれども、軍人は2万人ぐらい。2万人ぐらいの軍人がこの手紙を署名したわけです。それは非常に軍隊という組織な、正式な組織が、しかもかなり情報のあるはずのその組織がそういったような状況だぞと公表的に言っています。示したかったのは状況は非常に深刻だということなんですが、で、そういう状況なぜちょっとその状況そういう状況について強調するかというと、15年前からずっとその政府などがそういったような現実、そういったような状況を否定していたわけです。つまり、もう問題を解決するどころではなくて、そもそも問題はないぞと平気に政治家たち、政府などが言い続けたから、どんどん問題が悪化して現在に至ります。もちろんその問題があって、原因はどこにあるかという問題ですけど、という問題ですね。フランスの保守の論断では、一つもちろんイスラムには原因がある、それは一つの、ことなんですが、あといろいろややこしいのですが、でも、ある意味で個人的には私はそれについてあまり驚くことではないし、問題ではないと思います。っていうか、ちょっと説明します。一番、テロ事件などは、その割合は、わからないですけど、9割以上、やっぱりそのジハド戦というような形でやられているわけです。アラブハバ、単独行為もなくはないんですけども、組織的にやっているところもやっぱりあって、例えばニースでの、大きなテロ事件、その後の調査に照らして、明らかになったのは、金も下ろしてきて、組織も、いわゆるそのネットワークもあったりして、いわゆるたまたまじゃなかったわけですね。つまり、ある種の戦争が始まっているわけです。問題はもう誰も政府などはその原因を見ないで、それに対して対策も考えていないんですね。例えば、一つの大きな問題は、アラビア・サウジとかカタールから金がどんどん入ってきて、その金が利用されて、そしていわゆる一番極端的な、イスラムが、無知の、現地の人々、あといろんな社会問題があるから、そういうようなことを利用しながら、どんどん過激化になっていくような、つまり対策はいっぱいあるわけですね、本来ならば。でも一つあるのは、そういったような
冷静に、いわゆるその歴史とか教義とか神学とかという観点からなぜ、イスラム、はそういうようなジハド戦があるか、そういったような話はあまりにも少ないわけですね。それは当の、議論の対象になってもいいかもしれませんが、そのフランスで、そういうような、イスラムとの関係はもう最初からあるわけですから、ある意味で慣れてきておりますので、それは驚くことでもないし、で、最近の1960年、その56年から62年の時、アルジェリアで、その戦争があった時に、全く同じようなことが起きてたわけですね、最初の方。あるいはそのアフリカでフランス軍もそういったような経験をよくあって、で、過去に戻ったら、もう8世紀のフランスにおいて、前進してきた、アラビア系の、人々が来て、そしてフランス当時のシャール・マテルが、ポワチエ決戦の時に、そのイスラム教系のものを、前進を止めたりして、昔からそのようなことがありますからいいんですけれども、それはいいとして、でもそれはいろんな意味で二次的な原因です。今のフランスの状況でいうと。なぜかというと、なかなかないがしろになるようなもの。なぜかというと、結局みんな犠牲になってますね。一般人の、イスラム教徒もフランス人もみんな犠牲になってます。なんか政府などが現実を見ないことにしているせいで、何も問題解決の最初の一歩ですら見えない中で、どんどん、分断混乱が、深刻悪化していて、このままだと、いわゆるその内戦内乱にならないためにどうするか、人間的の目から見ると、人間の目から見るとちょっと、分からなくなっちゃうんですね。でも問題はイスラムという問題があると別にして、もう一つやっぱりここは要因なわけです。なぜこういうふうになっちゃったかというと、やっぱり、民主制、共和制、革命思想のせいなわけです。つまり、どれほど、なぜそれほどフランスに移民があるか、なぜ、問題を全然見ないことにしてて、どんどんその悪玉させて、いわゆるその警鐘を鳴らす人々ばかりさせたりしたのは誰なのか、いつも同じような、共和主義者たち、革命、思想家たち、左翼の人々ですか。でも左翼だけじゃないわけですね。もうフランスでは右派左派もみんな同じような思想であって、残念ながら、そういうことがあります。で、それで終わり、ちょっとそれで話、結び目をつけたいと思いますが、別途で添付した資料は、去年の8月25日をもって、ルイ・ダンズ、つまり今のフランス、ブルボン系王系の制度的な国王が、発表されたのお言葉なんですが、まさに、今ちょっと私よりもうまく今ちょっとお話しした、現状のフランスの原因について話されています。いろいろその、イスラム教という表面的な、問題があって、それはその表面的な問題があるとしても、今一番弊害を受けているのは、そういったようなテロ事件なので一番目に見えるんですけども、でもそのもうより深い理由はやっぱりその精神的な病がフランスがかかって、
その革命思想などにあってそれを乗り越えない限り、解決できないという、中身なんですが、で結びとして、現実主義になるべきならなければならないというか、どれでも都合の悪い事実だったとしても、まずその事実、現実、歴史などを冷静に客観的に確認しない限り、本物の、平和、本物の統一は結局出来上がらないと思います。だから、いわゆるその戦争とかになった時、いわゆるその戦争はある意味で苦しみのようなものですね。戦争自体は悪いわけではなくて、人々がそういったような罪を犯して現実を見ないで傲慢になったりするから暴力的になって戦争を起こすんですけれども、殺人とかいろんなことで、でも、その中にやっぱりその強い人々がその戦うべきわけですね。学問上そうなんですが、いざとなったら時々やむを得ないで、騎士とかいたわけですけれども、いわゆるそのでも分断を解決するためにその分断の原因をよく分からないと、そしてその分断の原因、その不和の種を、なくさないと本物の平和は戻らないわけですね。だから時々その平和戦争と言われるんですけれども、何も武装的な戦争にならないとしても本当に平和であるかどうかそうでもないかもしれません。それでは登山段階の方で、ご指摘を求めます。ご清聴ありがとうございました。で、残段階に行く前にちょっと休憩